巨匠もね一回ねやったんだけど、巨匠マジで面白かった。もうだからその時は巨匠とダイヤマンとシワハイでやってて、10回ぐらい鼓膜ないなった、巨匠の叫びで、うわーみたいなすごかった。鼓膜ないなった、鼓膜ないなった巨匠って言って大丈夫任せてみたいな感じで、ね、巨匠ですごいね頼もしくてね、大丈夫なんとかするみたいな感じなのよ。決して悲壮的な感じではなく、もう大丈夫なんとかなるみたいな感じだから、本当にみたいな、今ただものではない悲鳴が聞こえたがみたいな。巨匠どこにいるのって言ってマップでいつ聞いてそこまで走ってったら、デスするとデスする前に持ってた持ち物みたいなのがデスした場所に残るんだよね、亡骸とともにこう走ってたらフルルって書いてあるなんかリュックみたいなのが7個ぐらいその場に落ちてて、そこで多分7回デスしたんだろう。そのリスポンした場所からデスした場所にその荷物を取りに行って、で荷物を取りに行ったところでまた襲われて死んで、えっはぁって言ってまた生き返って、でリスポンしてまたそのデスした場所に荷物を取りに行って、荷物を取りに行った場所で死んでって7回ぐらい、あーここにもともとデスしてここにあった荷物を7回取りに来たんだろうなっていう、その巨匠の生きた痕跡が根性があまりにもありすぎてでもそれでもまたチャレンジして8回目で見事ね取り切りましたね。巨匠素晴らしかったですね。まさに一つのドラマでしたね。いや素晴らしかったですよ。めちゃくちゃポジティブだったからね、次は大丈夫みたいな本当にみたいな、事件性のある悲鳴が続いているけど大丈夫みたいな、いや素晴らしかったですよ。